のぶらんチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は絆効果であるキリンジのですね、発動条件や発生効果、またキリンジを使ったおすすめ編成なんかを紹介していきたいと思います。まず発動条件なんですけども、脅威、紹介、当該、この3人を使うことによって発動する絆効果ということになってます。面白い3人の組み合わせですよね。まず当該というのは脅威にとっては本当に天敵だった人物でですね、何度も新さんを舐めさせられているということになってます。なので絆というよりは因縁という感じで捉えられますよね。で、当該と紹介に関してはですね、共に職を攻めてたんですけども、その功を競い合ってたっていうところがあるんですよね。で、実際職を落とした最大の功労者っていうのは当該だったんですけども、紹介はそれに嫉妬してですね、で、結局当該がその職を落とした後に調子に乗ってたので、それにかこつけてですね、この当該を落とし入れてしまうということなんですよね。で、しかもその後にですね、紹介は脅威と組んでですね、義に対してクーデターを起こすと。でですね、まあこれは結局失敗して二人とも殺されてしまうんですけども、っていう感じでですね、本当になんかぐっちゃぐっちゃに絡み合った三人というのがですね、同じ編成に入れることによって絆効果が発生するっていうのはちょっと面白い発想だなと僕は思いましたけどね。で、発生する効果なんですけども、自軍全体のですね、武力と知力を10増やして、非平人ダメージを 7% 減らすという内容になってます。この効果はですね、割と面白いんじゃないかと思いますね。で、脅威と当該に関してはですね、武力も知力も高い人物ということになってますので、その属性アップっていうのがですね、無駄にならないと。で、この紹介に関してもですね、知力は非常に高いということになってますので、それを後押しする形になります。で、非平人ダメージを 7% 減らすというふうにあるんですけども、もともと3人とも統率が非常に高いっていうところがありますんでね、その耐久力っていうのはあるところなんですけども、さらにですね、この 7% カットされるということでですね、速攻型とかには強くなるんじゃないかなと思いますけどもね。そしたらこのキリンジを使った編成というのをですね、考えていきたいんですけども、まずはですね、この3人の兵種適性を見ていきたいと思います。はい、こんな感じになってるんですけども、これ縦で見るとですね、オールエースで組めるところっていうのはないということになってますよね。なので何かしら A の兵種は入ってしまうということになります。でですね、一応この紹介と当該っていうのがですね、義の勢力ということになってますので、三星人も発動させることができないということですね。でですね、その武法人なんかもですね、SAB とか SAC、ABC みたいな感じでですね、兵種適正っていうのがですね、バラバラでなかったらいかんということになるんですけども、どの縦の列もですね、どれかまあ完全に同じっていう兵種適正が生まれてしまうので、武法人を発動させることもできないということになってます。で、脅威の固有戦法がパッシブで、当該紹介の固有戦法がアクティブということになってますので、K1陣も発動できないということになってしまうわけなんですね。なんで何かしら縛りはあるけれども、それが達成できたら強くなるみたいな陣法戦法は覚えさせられないということになってます。で、勢力一致もできないし、兵士適性をオールエースにすることもできないということになりますので、こう聞くとですね、ちょっと使いにくいのかなという気がしますよね。なんか必死で組んでも強くならないのかなという気はするんですけども、ただこれ3人ともですね、属性が非常に高いということになってますんでね、絆効果と合わせて、まあもしかしたらなんとかなるかもなというふうには感じております。ただまあテンプレなんかに上げられることもないので、めちゃめちゃ強いっていうわけではないかなとは思うんですけどね、この3人が余ってるみたいな方がですね、組んでみてもいいかなって言ったところです。まあ実際ですね、僕その脅威は完全に使ってないですし、当該に関してもですね、秘蔵も持ってて、しかも3突してるけども一切使ってないっていう感じなんですよ。まあ紹介に関しては1枚持ってるだけなんですけども、っていうような人もいるんでね、そんな人がですね、市場部隊で組むにはですね、まあまあやれるかもしれない部隊ということになってますね。僕は個人的にはちょっと組んでみたいということになってますね。で、この3人の武将たちなんですけども、固有戦法がですね、これ3人ともなんかこう、アタッカーに向いてるっていう感じではないということなんですよね。火力が出ないというわけではなくて、脅威に関してはですね、火力とデバフみたいな感じですよね。で、当該紹介に関してはですね、火力と制御みたいな感じなんですよ。なんで、その3人ともですね、なんかこう、バランスのいい固有戦法を持ってるっていう感じなんで、
その各々に役割分担を与えずにですね、3人が3人ともなんかバランスのいいような戦法を覚えさせた方がいいんじゃないかっていうふうに考えたんですよね。で、その結果組みたいなと思った編成がこんな感じになってます。はい、とりあえず、弓で組むことにしました。これはですね、S が一番多くなる組み合わせが弓ということになりますので、こうしました。でですね、商会と当該の固有戦法アクティブなんですけども、これ両方発動確率っていうのがいまいちと言いますか、まあ、しっかり発動してもらわんことには話にならんかなということで、アクティブ戦法の発動率を上げられる白馬技術ですね、を覚えさせることによってですね、しっかりと発動してもらおうというところですね。で、あと気になるところと言いますと、やはり脅威のコンメランジョと配中度合いですかね。これはキリン弓なんかでもですね、この戦法を覚えさせてるケースっていうのが多いと思うんですけども、その白馬技術を使うことによって先行は得られてるので、先に脅威が動くことによってですね、コンメなんかでデバフもかけられますし、あとパッシブ戦法の固有ですね、でもデバフをかけられるということで、割と脅威を使うときはですね、先行が必要になってくるかなとは思うんですけども、それはまあ白馬技術で補ってるというところですね。で、配中台に関しては火力兼回復ということになってます。で、当該の継承戦法なんですけども、一応ですね、これ、景気軍略と老女自主ということにさせていただいてます。当該に関してはですね、武力も知力も非常に高いので、景気軍略のようなですね、両方が高い武将に装備させると非常に火力が出るというような戦法を覚えさせてるというところですね。アクティブ戦法なので、その白馬技術での発動率アップっていうのもですね、かかるというのもいいところですよね。老女自主に関してはですね、回復ということでですね、これもですね、なんかこう制御、火力、回復っていうのをですね、均等に覚えさせてるというバランスでですね、やらせていただいてます。で、最後、商会に関してはですね、一応その武力はそんなに高くないっていうことになってます。まあ、属性に関してはですね、そこそこ、こう、知力に関してはですね、他の武将に引きを取らないぐらい高いところはあるんですけども、まあ、ここはですね、固有戦法では、制御と火力っていう感じになってるんですけども、継承戦法は一応サポートの戦法ということになってますね。白馬技術と斬壁法ということにさせていただいてます。で、斬壁法に関してはですね、知力の影響を受けるっていうところもありますので、知力の高い、紹介にはですね、非常に合ってるんじゃないかと思います。ただこの斬壁法を覚えさせてる理由といたしまして、やはりこの速攻型の首相抜きっていうのを防ぎたいというところがありますので、脅威の知力っていうのをですね、この3人の中では一番高いようにですね、属性の振り分けっていうのをする必要があると思います。ただそれがまあなされるとですね、その絆効果での火力を 7% カットっていうのも相まってですね、割と速攻型にやられることは少なくなってくるんじゃないかと予想してるわけですね。はい、いかがだったでしょうか。割と面白い3人を組んだ編成ということでですね、ロマンのある編成になってるんじゃないかと思うんですけども、こうやって見るとですね、その割と悪くないのかなという気はしてきますけどね。その兵士適正に関してですね、まあそのできるだけ、弓を S にするような宝物ですねを装備させる必要はあるかなと思うんですけども、他のその勢力一致ができないとか、三星人とか武法人、慶一人の恩恵がないっていうところはですね、もともとの属性の高さと、あと絆効果によってですね、補っていってですね、まあ活躍するシーンっていうのは割と出てくるんじゃないですかね。で、特に、当該と商会に関してはですね、こういう戦法が、まあ準備ターンはあるんですけども、効果力、あと制御もきついということになってますんでね、これが連発できるようになことがあればですね、勝ちの目も十分あるんじゃないかと思います。ただ兵法書でですね、準備ターンをカットできるような兵法書をですね、覚えさせることだけですね、しっかり忘れないように組んでいきたいかなといったところです。そしたら今回の動画が面白かったとかためになったと思っていただける方は、グッドボタンとチャンネル登録、あとツイッターのフォローの方よろしくお願いします。ツイッターのリンクは概要欄です。以上です。ありがとうございました。